続いてご紹介するのが 45R のオックスフォードのストライプシャツでございます。はい、45R ご存知でしょうか。半世紀近く、40数年近くやっている結構老舗のブランドですね。で、日本人の女性井上康美さんが、デザインを、ね、手掛けているブランドとなっております。はい、でこちらのシャツなんですけれども、先ほどは、ブロード、あのポプリなんかもいたりするんですけど、ブロード生地でございました。ですが今回のこの 45R のシャツはオックスフォードの生地を使用しております。オックスフォードっていうのは、先ほどは総糸、2つの糸をよって作る、糸のことを総糸と、説明したんですけど、オックスフォードはこの2本の糸を用意して、それをよらず引き揃えた状態で、織ったものをオックスフォードと言います。なので生地感もやっぱり変わってきますね。引き揃えて糸を並べて織っているので、割とこう織り感が、目に見える、織り感が目に見える、ちょっとこうデコボコとしたような生地感となっております。で、綿もジンバブエコットンという綿を、これも蝶々綿の一種なんですけど、ジンバブエコットンを使用した、もうこれも着れば着るほど柔らかくなっていて気持ちのいい綿となっております。これも着ていきたいと思います。はい、着てみました。45R のシャツですね。こちらも身幅が先ほど同様広くとっているんですが、割と着丈は短いのかなというふうに思います。まさになんかボックスシルエットって呼ばれるぐらいの着丈感になっています。実はこの、このボディの部分の形がアロハシャツの形を、参考にしたシャツとなっているので、ちょっとこう身幅が広くて着丈がぐっと短い形シャツとなっております。先ほどはスクエアカットだったんですけど、今回は、ラウンドした、カットとなっております。はい、続いてご紹介するのが、エンダースキーマーの特製のエルボーパッチが取り付けられたリメイクシャツ、ラルフローレンの、シャツですね。エンダースキーマーの期間店限定アイテムとして販売されていたものですね。どうなんですかね、またあるんですかね。また販売があればいいんですけど、最初にご紹介した2枚に比べてかなりストライプの細さが太いです。すごい汚れてるな。これもちょっと売るか迷ったんですけれども、意外と着てみるとこの着丈の長い感じが、自分にフィットして着ようかなという風になったものです。なんといってもやっぱりそのエンダースキーマー限定のエンダースキーマー特製のこのエルボーパッチなんかがすごいいいアクセントになっていて、ちょっとこれからも着ようかなって思ったシャツですね。じゃあこれも着ていきたいと思います。はい、いかがでしょうか。やっぱり着丈かなり長いですよね。結構バランス取るの難しいと思います。やっぱり先ほどご紹介した着丈が短くて身幅が広いものっていうのが、なんか個人的には今はすごい使いやすいです。まあでもこれはこれで面白いバランス感なので、着るんですけれども、結構違いは歴然ですね。丈が長い、ものはこんな感じになります。比べると分かりやすいですね。は
まあ、これは形っていうかはこのエルボーパッチとこのストライプの柄が気に入っているので、ちょっとこれからも着ていきたいなというふうには思います。はい、いかがだったでしょうか。今回 ご紹介した3種類、ストライプの細さも違いましたし、形のシャツの形も違いました。であと生地も違いましたので、今シャツを探しされているよっていう方の、参考になればなと思います。やっぱりいろんな、種類があるので、ぜひ参考にしてみてください。この動画が参考に、なりましたら高評価のほど、高評価を何卒よろしくお願いいたします。やっぱなんかこのストライプの感じやっぱいいですね。はい、本日は以上でございます。ご視聴いただきありがとうございます。